督してもらって、来年はいろいろ仕掛けがあるんだ。8分で終わりやないやろ。しかねえよ。あそこの真ん中で立って。10万あそこしかねえよ。ボーナスなんか専務が歌ったらボーナス20万あげてくれるって言ってた。ああ。いや。
こういう方です。
なかなか出店者の方々の搬出の車が入ってこれなくなってしまったり危険だったりしますので、ちょっとねお気をつけてなんですけれども、ちょっと速やかに、お帰りの方お願いいたします。ありがとうございます。気をつけてください。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あれ、光ジュースいいいいでね。すね。これは迷子にならないおね。気をつけて。売ってる？ってるもう売ってないはずなんだけど売ってる？なんかすごい落とし物が止まらないよこれ。これはなんだもう鞘だ鞘。鞘か。鞘が。鞘ってことはじゃあもう抜き身のまま歩いてる方がいらっしゃるということですね。ありがとうございます。これはね、落とし物ね、ちょっと落とし物もちょっと増えるペースが本当毎分毎分増えてますから、ありがとう。気をつけてね。気をつけてね。バイバイ。立派な大人になるんだよ。バイバイ。気をつけてね。寒いかお父さんとお母ら。さんの言うこと聞くんだよ。ね、気をつけてね。寒いから本当に。宿題やれよ。本当に寒いから。寒いからね。気をつけてね。みんな飯食ったんかな。ね。寒いから気をつけてね。気をつけてね。食った。飯食った。はい。さよなら。さよなら。さよなら。